ということで、現地には行きませんでしたが、アリの記念当日です。今日はね、なんかちょっとこの雰囲気ですけど、あの働いてたバーじゃなくて、あの今日あのオンラインサロンの方のオフ会を去年に続きやろうということで、あのなんすかね、スナックみたいなとこを貸し切って、今日やらせていただいてますということで、有馬記念は、37,400円かなでやるんですが、有馬記念をあれでやるだけで、それまでのレースはどうすんだと、普通にやりますよということで、それを今普通にやってるんですが、早速いただきました、あざま三振一レース30ワイド12,000円、おれーやっとせー、あざまーあざまーあざまーウバイツ早速ありがとうございます。ということで、まあまあちょこちょこね、あの当たった時だけ報告しようと思うので、これ以降報告がなかったら有馬記念でお会いしましょうということで、また後で、はい今14時18分か、有馬記念の馬体宇宙が発表されて、今みんなで、転がし対決やってて、大門さんという方があの1000円スタートで今12,500円になって、そこから12,500円になっただから0コロ1コロでいってますよね、そこまで効果音ってで、5コロ成功した人がまあ優勝というかなんですが、今のところ僕が3コロで今トップ3、次3コロ目になります。そうだね、はい、だから自分急に来い来い来い、もう頭いってるぞこれ、おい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 、バカ野郎、この野郎マジかよ、ハイパーハイパーハイパーダバハイパーアムロハイパーダバハイパーダバ、いけるいける、よしよしよし、いや待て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 、34と一緒に、おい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 、よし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 あーやばっ、あざす、やったやはい、さっきのが 1.5 倍だったかな、6,300円ちょれい。で、もう次を決めたんだけど、次はもうちょっと一番人気なんですけど、ちょっと15番次元でいこうかなと、もう一個な、もう一個悩んでるのが9番のサンライズセナなんですけど、ちょっと13番人気でちょっとね、ちょっと4コロ目でやるにはちょっとね、怖いなっていうので、夢を見える、そうですねちょっと次元で次元、次元、よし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 、いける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 、いけない、いけないか、いけるよな、絶対にいいじゃん、前、前、前、止まんない、止まんない、ちょっと後ろから来てる、おい、次元、次元よ、横手次元よ、2,3、あ、もう最悪、伸ばせ、伸ばせ、伸ばせ、はい、ということで、有馬記念、今からもうすぐパッドックとか始まるのかな、で、37,400円入金してきました、これで勝負します、働いた金でどうにか普段働いてないみたいになるけど、こうね、YouTube も別に働いてるっちゃ働いてるようなね確かにはい、まあ今ちょうど3時ぐらいなんですが、パドック見て買ってきました。ちょっともういろいろ広げて買おうと思ったんですけども、3、4頭かな、4頭絞りました。まずは9、10、16の生まれんボックスを資金配分して7,000円、5,000円、3,000円、ステラベローチェ、エフフォーリア、タイトルホルダーのボックスですね。で、パドックでめちゃめちゃ気になったアリストテレスからその3頭へワイド、これは7,400円を資金配分したやつ、上から4,200円、2,000円、1,200円で、そして一番勝負したのが、ステラベローチェとタイトルホルダーのワイド15,000円、これで37,400円、これでいけ、クロアジェネシスはもう来たら知らん、来てもいい、来てもいい来てもいいから、この2頭来てくれればいい、かっこいい、これかっこいい、これでいけでもわしは怖い、わしのスタイルはいはいはい、やった、オープンプリーアリマ記念
スタートしました。スタートいいぞ。若干3番モズベッド遅れましたがほぼ揃いました。さあ内からまず2番のパンサラッサ、志田裕二飛び出していきました。そして差がなく16番タイトルホルダーついていきます。体半分サイモンコーナー中間、1馬身半差、6番のウィンキートスが3番手につけました。それあと1馬身が逆境の狭いコースが10番のシャドウ、2番外から上がりました。そして1コースから1番のフェルシアンナイト、この場に5番のディープウォンドもつけて、その後差がなく7番のコーナージェレス先端につけました。それからは15番のキセキ先端の一発につけて4コーナーを回ってこれもストレートに入りました。これらをやって10番のエフフォーリアは中断です。スタンドから拍手が上がります。その後ろ番のメロディーレインがつけました。2馬身がいて9番スクラベローチェ、エフフォーリアの後ろです。あとは3馬身がいて13番赤いイトが後方から5頭目、オール番も過ぎていきました。3番モズベッド、その後8番のユーキャンスマイルがいって11番アリストテレスはおしまいから2頭目、14番アサマロイカズが最高峰で最初の 1000m ですが59秒5でいきました。今1コーナーから2コーナーカーブに向かいます。ダンク先頭、2番のパンサラッサ、シナイシロケリードを5馬身ぐらい取りました。ポツンと2番手、16番タイトルホルダーです。これはいい、3馬身、4馬身差が来ました。2番のユーキントスが3番手、2コーナー回って向こう上面で2馬身差、12番のシャドウリーバー、11番のペルシアンナイト並んでいっています。あとは1馬身半がいて、5番のリークボンドが中段前、外15番の奇跡が続きます。その後ろに差しをされ、インコース7番のクロノジェネシス、その体半分、10番のエフフォーリア、2頭ピタリと並びました。今先頭まで15馬身ぐらい、あとは2馬身がいて、4番メロディーレーン、後方集団10番ステラベローチェ、3番モズベッド、13番のアカウントおしまいから4頭目、11番アリストテレスが行って3コーナー、8番ユーキャンスマイル、最高峰14番アサマのイタズラです。各馬3、4コーナー中間600を切りました。さあ先頭2番のパンサラッサのリードがなくなってきた。並んでいく16番のタイトルホルダー、しかしパンサラッサは見えません。この後は2馬身がいて1番のペルシアンナイト、そして15番のキリン、ここにはロスを飛ばして1番のエクスリアが進出。さあ第4コーナーか、そこからは9番のドラゴローション、各馬タイトルホルダーが先頭に変わった。それを追ってその外からエッコーリア上がってきた。さらにはスラブローチ、間からクロノジェネシスが先頭に上がる。2番エッコーリア先頭、1球下がるディープボンド、そしてクロノジェネシス、スラブローチ追っているが、エッコーリアだ。エッコーリア1番新人のクロノジェネシス2着。あーマジか、ディープボンド来たから、マジか、わざわざエッコーリア強かった。え、タケシ頭、タケシの頭に、頭だ、ディープボンドのクロノジェネシス、クロノジェネシス3着か。で、タケシだろ、タケシの現役最強ここグランプリ有馬記念で勝利しました。素晴らしい、硬いっちゃ硬いね。ディープボンド勝って、何を言ってたのに、なんで勝ってないの。なんで勝ってないの。パケシと5と15、7で、1番人気、5番人気、2番人気、くそ、いやー急だな、挟んで勝ってるのにな、リズムの本当ですよ、9、5の場合が勝ってるんですよ。うわー3着やにしてたからな、タイトルだ、5着黒のどこ行った、黒の3着、安い、4着か、誰かいないのこれ取ったの、売っておりますよ、3連服よっしゃー、1400円、1400円かな、10頭ボックスなんで100円しかかってない、ということで、僕たちの有馬記念でした。なんだ、有馬への道から見てくださった皆様ありがとうございました。そして今日来てくださった皆様もありがとうございます。ということで、あとは東京大賞典とホープフル頑張りましょう。あらした、キュッチュー。